こんにちは、ミルクティー飲みたいです。ということで、前回の動画でお知らせしましたが、本の予約が始まりまして、皆さんに予約していただいたおかげで Amazon のランキングに入ったんですけど、謎にエッセイのジャンルで1位になりました。なので、これからは都市伝説系 YouTuber 兼エッセイストということでね、やっていこうかなと。発売は6月2日ですが、よかったら予約してくださいということでね、ミルクティー更新早くねって思った方多いと思うんですけど、何ヶ月も執筆にエネルギーを費やしていたおかげで、動画作るのなんか気が楽になっちゃって、すぐ撮ろうと思いました。ということでね、今となっては知らない人がいないんじゃないかっていうぐらい有名になった秘密結社フリーメイソンですが、初めて都市伝説聞いてフリーメイソン知った時には怖いなって思った方でも、今やあまりにも有名すぎて、あんまり別に普通じゃねって思ってるような気がするんですね。でもこれはあくまで僕の考えなんですけど、今のフリーメイソンと昔のフリーメイソンって全く別物なんですね。なので、今日の話っていうのはおそらく皆さんもあまり知らないんじゃないかなというフリーメイソンの本質的な部分についてお話ししていきたいなと思います。今劇場で公開されている新エヴァなんですが、僕はまだ見れていないんですけど、エヴァの世界で人類補完計画ってありますよね。僕の中ではこの今も人類補完計画のようなものが存在しているんじゃないかなとは思っていますが、それは今は休止中なんじゃないかなって思ってるんですね。そしてそれが再開するのは何十年後か、下手すると100年以上先なのかなと思ってるんですけど、この人類補完計画がもし存在するのであれば、何をベースにその計画が進むのかというと、古代フリーメイソンの英知が元になるのではないかという話です。ではね、その意味っていうのをこれから話していきたいなと思うんですけれども、皆さん、フリーメイソンについてちょっと想像してみてください。おそらくほとんどの人はなんか裏でやってそうな秘密結社フリーメイソンっていうイメージが、全然普通の人たちが集まっている UI 団体として活動しているフリーメイソンのそのどちらかを思い浮かべると思うんですよね。それってどちらにしても焼きプリンの上のちょっと焦げて美味しいところだけ食べてるような感じで、カラメルソースどころかプリンの部分にもまだ達していないと言わざるを得ないんですよね。ここからは僕の考察も入るんですが、フリーメイソンっていうのは大きく分けて3つの時代に分けることができます。1つ目が萎縮中心だったギルド時代で、2つ目が貴族や有識者など上流階級の人が中心だったエリート時代、3つ目が一般の人たちまで間口を広げたソーシャル時代、トーシャル時代って言い方が合ってるのか分かんないんですけど、主に世の中で語られているフリーメイソンっていうのはエリート時代かソーシャル時代のフリーメイソンで、フリーメイソンとして最も本質的な部分っていうのはギルド時代にあると僕は思っています。そしてここに一つの面白い説があるんですけれど、そのギルド時代のフリーメイソンがあのエジプトの巨大建造物ピラミッドを作ったのではないかという話なんですよね。で、ここでフリーメイソンの原型はテンプル騎士団だという説がありますよね。でもそうなるとピラミッドの方が作られたのが前なので矛盾してしまうんですよね。ということはテンプル騎士団っていうのはフリーメイソンに後から合流したのであって、ギルド時代のメイソンはもっと古くからあったのではないかということです。そもそもメイソンの萎縮という意味の萎縮職人がどういう経緯で秘密結社になっていったのか、不思議に思ったことはありませんか？皆さん、ヨーロッパの街並みを想像してみてください。建物のほとんどは石で作られていますよね。未だに数百年以上前の建物も残っていて、あらゆる教会や城や聖堂といったものが確かな技術に基づいて建築されたということは疑いようがありません。で、街全体が石によって作られてるっていうことは、つまり当時萎縮職人がとんでもない数いたっていうことが想像できますよね。そしてそれをまとめ上げる存在っていうのがいなくてはいけない。そしてそれが今のメイソンに残っている親方を意味するマスターという称号の人たちです。さらにその上の司令塔というかボスなのがグランドマスターという人だったわけです。ではちょっと当時の歴史的な状況を見てみると、今と違って
戦いが頻繁にありましたし、王様や教会の幹部たちっていうのはいつ寝込みを襲われるかわからない状況で生きてきました。そうなると自分の寝床や住処を作っている石工たちを敵に回したら生きていくことができない世の中だったんです。それどころか彼らがいないと町も作ることができないんですね。そう考えると時のグランドマスターがどれだけすごい人だったかっていうことがわかると思います。言い換えると国家建設プロジェクトのボスです。そしてメイソンの協定によると初代グランドマスターっていうのがソロモン王だったと言われています。ということはメイソンは3000年以上前に存在していたということなんですよね。まあその時メイソンっていう名前だったかはまた別の話です。何よりもただの石工職人の集団ではないことは今にも残る美しい建築物を見ると明らかですよね。数学、芸術、天文学を駆使して精巧に作られた建物はまさに彼らが秘密結社として守ってきた秘密の部分です。彼らも彼らの技術を外にですね流出してしまっては困るということで秘密にしていたと思います。ではこのフリーメイソンのフリーっていう言葉の意味って大体の人は自由っていうことを意味すると思っているかもしれませんが、本当のフリーは免除を意味するフリーで、石工の中でも特にあらゆることを免除される特別な人たちをフリーメイソンと呼んでいたんじゃないか。では今度は仕事をしている時のことをちょっと想像してみてほしいんですが、巨大な建造物を作るとします。時は古代ということは何百人何千人の職人が必要になってきますよね。でもそんなに一気に何千人も来ても本当に彼らに職人としての腕があるのか確かめるのって難しくないですか。中には素人なのに仕事欲しさに紛れ込んでる場合もあると思います。じゃあそれをどうやって見分けたのか、それが今のフリーメイソンにも残る階級制度の始まりです。自分の階級を示すのが秘密のサイン。これによって熟練の職人さんは高い給料が支払われて、まだ新人の職人さんには低い給料に決められるっていう風になっていたのではないかと。そう考えるとあらゆることに意味があるんですよね。では今日の本題であるピラミッドについて話を戻していきたいと思うんですが、ピラミッドが未だにどうやって作るのかがわからないにせよ、何十万人という圧倒的な人数と技術者が必要で、さらに石の調達なんかも考えるとフリーメイソンのような熟練の職人集団がいた以外には考えられないんですよね。しかもフリーメイソンは技術者の集団というだけではなく、儀式を行う宗教としての組織でもあったからこそ命令系統がしっかりしていて、それによってピラミッドという建物にいろんな意味を込められたんじゃないかということです。ではここでよく聞くクフ王のピラミッドを見ていきたいと思います。クフ王のピラミッドって聞くと、多分昔クフ王っていう偉い人がいたんだろうなっていうことはみんな想像つくと思うんですが、王様と別に当時政治とかをやる首相のポジションに誰がいたのかって誰も知らないのっておかしいと思いませんか。その人は名前だけが分かっていて、その名前というのがヘム王。それに対する一個の仮説が、彼こそがグランドマスターだったのではないか、そして秘密結社というぐらいですから、彼は自ら自分の経歴だったり情報の痕跡を残さなかったのではないかということです。フリーメイソンっていうのは基本的に全て完璧に作るんですよね。例えばギザの三大ピラミッドって言われているピラミッドはどれも東向きに入り口が作られているんですけど、アブシンベル神殿のラムセス2世の像が向いている方角も東なんですね。そしてメイソンのロッジももちろん東向きに作られているんですけど、ヨーロッパ最大規模のロッジって言われている、フランスのグラントリアンの意味っていうのが大統領。そして本来メイソンは男性しか入れないんですけれども、関連組織で女性も入れる組織の名前がイースタンスターと言います。その意味っていうのはもちろん東方の星ですよね。フリーメイソンを見ていくと、もうどれも東東東なんです。何よりもロッジに置かれているグランドマスターの椅子っていうのも実はよく見ると全部ちょっとだけ東側にずらされているんですね。そしてピラミッドの内部構造もよく見てみてほしいんですけれども、王の間、そして女王の間、真ん中よりもちょっと東寄りに作られているんですね。それで古代フリーメイソンがどれだけこだわりが強い組織かということは分かってもらえたと思うんですが、そして地下の間から女王の間、そして王の間につながるルートっていうのがまさにメイソンの儀式で
実は使われていた最後の試練を受ける場だったと言われてるんですけれども、今日はねこの辺にしたいなと思います。今までより詳しく話していきたいので何本かに分けていきたいなと思います。次はアメリカ合衆国建設にあたって1ドル紙幣になぜピラミッドが採用されたのか、その辺についてちょっとお話ししていこうかなと。退屈な日常を破壊する都市伝説の発売まであと1ヶ月ぐらいですけれども、実はこの本の帯と目次と説明文っていうのだけは僕が実は書いてなくて出版社が書いてるものなんですけど、パッと見こうベタな感じに見えてしまうんですが、動画を本にしたっていうわけじゃなくて、もうもはや別物として僕が一から書き直しているんですね。なので僕の動画を全部見てくださってる方でも読んでみると全く違う味付けになっているので、誰にでもおすすめできます。最後までご視聴ありがとうございました。次回もよろしくお願いします。失礼します。